その世界選手権の、印象というか自分的にどうでした？まあ通用する部分もあったし通用しない部分もあったので、通用しない部分をもっと磨こうと思いました。ちなみにその通用する部分とした部分としなかった部分は教えてもらっていいですか？しなかった部分は近い間合い、相手の近い間合いに入ったら潰されてしまうので、それは通用しなかった部分で、通用する部分はゲームコントロールとパス回しです。自分的なも、課題というか、なんかそういうのありましたか？シュートも打てて、味方も活かせるようなプレーを課題として持っていきました。今回ではできなかったという？は、まあ、満足いかない？満足はいきます。まあ、だから、でも杉原選手はすごい目立ってたと思うんですけど、なんか、今回 の、 その テーマというか、選手権に持っていくテーマとしてどういったものを考えてましたか？要はこういうことを気をつけて、今回戦うものがありました。多分点数の取り合いでは海外の選手には勝てなかった、勝てないので、しっかり、やっぱりゲームメイクしてゆっくり進めたり速く進めたりするところを大事にしてました。まあ、今回は初戦から、デンマーク戦から入って、まず初戦どうでした？まあ、デンマークの人たちはやっぱりでかくてハンドボールも上手かったので、ジュニアに行っても楽しいです。あ、次の世代に行っても、はい、なんかその、まあ、日本とはやっぱ違うハンドボールだと思うんですけど、なんかその学ぶべき点っていうか、学習するべきだったことがありました？あの、そのデンマークのハンドボール一緒にこう試合して何か学ぶことありました？やっぱり基礎から違った投げ方など、あとステップの違いとかいろいろありました。それはもう自分たちで吸収できるものとして、あの、戦ってこい。その後ずっと予選は負けなしで来てましたけど、それはどうでした？戦い方っていうか、しんどかったとか何かありました？まあ、デンマーク、ヨーロッパのチームで初めてやったんで、そのデンマーク戦でどこを変えたらいいとか分かったので、そのデンマーク戦の後にしっかり切り替えて、作戦によって、試合しました。その切り替えたところっていうのはちなみにどういったところですか？やっぱりミスが少し多かったので、デンマーク戦でそのミスを少しでも減らせるように試合を挑みました。ミスっていうのはなんかその意識的なところっていうの？気持ちを落ち着かせて、自分はセンタープレーヤーなので、そこを落ち着かせながらやってました。落ち着いて行けば結構変わったんですよ。ああ、はい。だから前のやつは分もあったと思うんですね。初戦とか、はい、そうですね。という感じでですね、試合を、まあ、印象のあった、この試合なんか、その、なんだろうな、印象に残った試合っていうのはありますか？マケドニア戦とクロアチア戦です。うん、まあ、どっちも理由を教えてもらっていいですか？マケドニア戦はやっぱり自分たち日本は海外よりも少し身長が小さいので、パス回しを生かした攻めをして、それが通用したと思います。クロアチア戦はでかいので、その裏のポストを使っていって点数を取っていました。クロアチア戦も負けたり前戦も、あの、勝った試合だと思うんですけど、まあ、あの、ですね、自分たちの思惑通りに試合が進んでいったということですか？はい、そうです。素晴らしいことですね。あと、まあ、良かったプレーというか、まあ、今、ね、負けたり前とクロアチアの話だったんですけど、自分のプレーで良かったし、この試合のこういうところが良かったというのがありますか？
クロアチア戦の相手が5人の時の攻めがうまくいったので、うん、あんまりミスせずにできたところがいいと思います。なるほど。逆になんか失敗したというかやっちまったなっていうのが試合になりますね。はアイスランド戦で少し攻撃、さっき言ってた通り点数の取り合いだったら負けるんで、相手の思うつぼに入ってしまったので、で点数の取り合いになって結局最後は持ってかれたって形になりました。試合通してって感じ、まあ、1個のプレーっていうよりは結構連続的に見てる、ね、まあ、こういう世界選手権で、まあ、この選手いいなとか、この選手と真似してみたいなっていう選手がいました、ね。まあ、自分が真似できるっていう選手はなかなかいなくて、でかい選手なので、まあ、上手いと思った選手はやっぱり各国のエースやセンター、各ポジション全体大体そうだ、やっぱり上手かった、はい、うん、なんか経験、こっちは多分30試合なんですけど、こっちは60試合近くしてるんで、試合の経験が全然違って気持ちがあっちの方が上だったかなって感じます。チームとしての成熟度もまだあるんだと思う。今からです。まあ、次その先ほど言ったね、次のカテゴリーに上がった時も楽しみだっていうことなんですけど、その時にこう目標というか、まあ、チームの目標と、まあ、自分の目標というのはありますか。自分の目標はもっと点数を決めて、やっぱり相手が出てきたところをポストに落としたり、両バックにパスさばけるようなところを目標にしています。で、今個人的な、チーム的にはやっぱりベスト4行ったりないんで、アジアで優勝してベスト4に入る。